はい、おはようございます。4月の3日、今日も快晴、いい天気ですね。暖かくなってきました。朝晩は冷え込みますけども、昼間は暖かいぐらいですね。近くというとも暑いぐらいですね。この暑さで桜も咲いてくると思います。はい、今作ってるのはタンドリーティッカ、鶏もも肉、骨なしの皮を取ったやつのスパイスに一晩漬け込んだタンドリーティッカ。これをタンドリー窯っていううちのでかい窯で炭で高温で一気に焼きます。そうすることによって周りの油が取れて、中はスパイスの壁ができている。このコーティングによりジューシーにうまみを取り込みます。これを花見の席にいかがでしょうか。持っていくと喜ばれますよ。ビールが進みますよ。ぜひとも。あと花粉症の方、私もそうですけども、このスパイスが粉をスーッと抜いてくれます。鼻の周りの方、ぜひとも試してみてください。うちのマサラカレーのセットで、好評発売中です。注文お待ちしてます。